幹部社員と何でも言い合える関係が手に入って、会社の生産性が爆発的に上がったっていう成果です。彼にはこの事務所をしっかり守ってもらう。そして私はその分外でしっかり仕事を取ってくるって、事務所を大きくするっていうことを二人で決めました。自分が本当に外でやりたかったセミナーがあって、それがすごく大きくヒットして、1億円以上の契約取ることができた。